日本男児、小さくまとまるなとかっていこう。大和をなでしく美しく気高かれ。白子屋神谷太郎左衛門です。2026年今日は8月22日です。今日はね、明日大阪でセミナーありまして、またね、実は月末、のね、土曜日、それから9月のね、第1の土曜日、日曜日とセミナーありますので、そのセミナー準備をね、順次やっていきます。いやー、本当にね、ありがたいことにね、全国一にお呼びになりまして、本当にいつもありがとうございます。ということでね、今日もいけます、やります、やりきります、行動が全てです。夢と地位をつかみ取れ。みんなね、